はい、今回紹介するのはレイジを一瞬で貯めてバーサクを無限に使い続けるという小技になります。やり方なんですけれども、まず用意するものがレッドブレードの紋章旗、彩色されたタワーシールドで、あとジェネラルズくらい、そしてこのジュエルなんですけど、ジュエルの憤怒が25未満ならばウォークライはパワー5ごとに憤怒を5付与するというものを用意してください。で、仕組みなんですけど、このね、ウォークライのパワー無限になるので、無限パワーでね、ジェネラルズクライドを使うことによってこの憤怒が無限に付与されるわけなんですよね。なので、まずこのね、ジュエルをはめてください。そしてジェネラルズクライを縦にはめて、でこの武器をね、最初はあの X でキーが設定されてると思うんですけども、この武器をチェンジできるんですね。なので武器スロット2の方に入れてもらって、で最初ね、あのメイン武器持ってるんですけども、戦いの時に武器チェーンをして、で左クリックとかにあのこの設定しときます、ジェネラルズクライを。で武器チェーンした時に左クリックで発動しますよね。そうするとレイジが一瞬で50になります。そしたらまた武器戻して、で好きな時にバーサク発動すると、で終わったらまた武器チェーンしてジェネラルクライすると運動がまた50になるのでバーサクするとっていう感じになってます。これあの武器チェーンで使えるので、ね、あんま邪魔にならないので、バーサクだけね、どっか入れとけば、使えるので、とてもね、これ便利なので、やってみてください。以上です。